雪の写真撮ったしね。ここのあれ何池っていうの？青葉池っていうの？降りすぎたからこう前に倒れるような形になってる。違うの？ピンクと緑とこうやって持っていかないといけない。うちって広げて大丈夫かな。こっちは？これこのまま。外れちゃっちゃ。こうやって。